人間の脳波の状態には大きく分けて4種類あるそうです。ベータ波、アルファ波、シータ波、ガンマ波。普段僕たちはですね、左脳が結構ビンビンに働いちゃっているベータ波の状態で生きている。で、これをですね、アルファ波の状態にしていくと、脳波が整ってきて、心の状態が整ってきて、非常に例えば冷静な判断をしたりすることができるということですね。さらに、深い瞑想に入っていくと、シータ波の状態になるそうです。そしてさらに、超集中状態になるとガンマ波の状態になるそうです。シータ、ガンマっていうのはなかなかなりにくいんだけれども、少なくとも、普段の生活の中でもアルファ波に整えるととても穏やかな状態になります。どういう風にするかというと、もう一言で言うと瞑想です。